ですよね。今シーズン秋山盗塁2つ目の失敗、ツーアウトでランナーがなくなりました。まあジグハグというよりもね、ちょっとやっぱりこう焦ってるという、このカーブを今から中盤にかけて投げるとき気をつけないと一発かまされるなという注目の4球目です。外角に寄った、打ちました、ファールボール。竹上さん、周りがね当たっていないときはこの伊藤がね一人で頑張っていたという感じなんです。先頭バッターを出しましたね、1点も取るとなっちゃちょっと痛いですね。やはりあの右足の太もも痛めてその間走り込めなかったっていうのもね影響してくるんでしょうね。ファーストゴロ、ランナーは三塁に進みます。これで2、やっぱり調子がね良くなってる証拠なんでしょうね、はい、そういう余裕があるっていうのもギリギリいっぱい、いいコースでストライクの跡が見えるということでしょうね。はい、特に去年から上手くなりましたね、うん、今まではもう非常に淡白はね、初球からどんどん打ってきますね。そうし